皆さんこんにちは。こんにちは。今日はですね、宮崎県にあるミーティキャンプ場に向かっています。はい、で今日の天気は今のところ曇りかな。ちょっと曇り、さっきまだ雨が降ってて、まあ、キャンプできるかなっていう感じだったんですけど、予報ではね、この後晴れ予報だったので、そうそう、ね、晴れたらいいんだけど、設営の時に晴れとけばもうそれでいいよね。まあ、ということで、あと、まあ、30分ぐらい走るのかな。はい、30分ぐらい走って、はい、30分ぐらい頑張って走ってキャンプをしましょう。はい頑張って走ることないでしょ自分たちが走るわけじゃないんだからはい、じゃあそれではまたキャンプ場で、はい、はい。She came from, kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers. Bring her one of my t-shirts. 駐車場に、なんて書いてある？ん？これより先。AM 9時から PM 4時半まで。日帰りのお客様は駐車場利用時間はだ。受付に行ってみよう。管理事務所。え、どうすんの？建てるの？2つ建てるんだもん、焚き火するから。もうちょこっと離れたところにすごいあるじゃん。芝生ってそこじゃないの？近くまではでもさ、行ってもいいんじゃないの？別に。その真横に止めちゃいけない一周だけでのことじゃないし。近くに温泉もあるということで。温泉やっぱ行こうか。車で10分ぐらいのところって。向こうの奥の方と、あとこっちの左のですね、こっちの芝生のサイトあるんですけど、芝生のところは車の乗り入れができないということで、今回はこのですね、林間サイトにテントを張ることにしました。車を横につけて設営をしてですね、お昼ご飯を食べようと思います。それにしても雰囲気がいいですね。はい、それでは早速ですね、まずやることはお腹を満たすこと腹が減っては戦はできませんから。朝から食べてないもんね。今もう2時なんですけど、今お昼ご飯来てなくて、ファミリーマートで買ったザボンラーメンですね。初めて買いました、ザボンラーメン。ザボンラーメン。 I don't know where she came from. It kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night with her.My t-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart... Ah, でも少しだね。すごい麺が少な。もういっぱい食べたかった。これじゃちょっと見たらなそう。でも味は美味しい。美味しい。でも美味しいわ。
あ、いいよ。貼り終わりましたね。はい、やっと今日の我が家をご紹介したいと思います、うん、はい、お願いします。今日はですね、はい、ギリ屋の上にタープを立てて、はい、設営しました。はい、見ての通りですね、はい、まずあ、わかります、わかります、わかります、うん、うん、で、中には、はい、この間購入した、はい、枠のコットを置いて、はい、今日は寝袋を敷いて寝たいと思います、はい。このギリアの設営でインナーテントをつけずに寝るの初めてだね。あ、そうだね、うん、今日はコットがあるからもうインナーテントはいらないねって言ってね、そう、張らないことにしました、うん、やっぱりでもほら下の方がスカートがないからさ、うん、まあ、結構ツーツーだよね、うん、今の時期はまだいいけどね、まだいいかも、うん、でももう少し下の虫が入ってくるから、そうだね、ちょっとインナーテントしないときついかなっていう感じ、うん、だけどコットもね、まあ、2回目っていう言葉あって、うん、組み立てが、うん、やっぱ簡単だね。簡単だよね、めっちゃ簡単、力いらないしね、ほんと簡単。最初はさ、なんかさ、分かんないからさ、うん、なんかうんって感じだったけど、うん、今日はもうやり方が分かってるからスムーズだったよね、スムーズだったよね、うん、早かった、よく晴れてる、いい感じの小川張り、うん、前回はこのテントとあのタープの隙間が結構なかったのね、うん、そうそう、試し張りした時は、うん、で今回はいい感じになった、うん、奇跡的にうまくいった、うん、あそこの頂点の部分が2センチ、3センチ、2センチかな、2、3センチぐらいは空いてるね、うん、まあ風が吹いても多少揺れても全然当たらないんで、まあこんぐらいがベストじゃないかなと思います。いいですよ。ただいまの時刻夕方の4時ですね。まあちょっとだけ休憩して、うん、またあの焚き火を始めて料理をしましょうか。はい、ちょっとどうする、何、ここねシャワーがあるんだけど、うん、シャワーはね圧がなんかあんまりないらしくって、うん、まあ、大概の方近くにある10分ぐらい行ったところの温泉に行きますよって言ったんだけど、うん、どうします、どうしましょうか。まあ僕辛さだから温泉入らないんだよね。なのよね、一瞬で上がるからね、ほんと早いもんな。だけどまあ、こうやって、まあ、2人で行くってなったらさ、うん、テントを無人にするわけだよ、うん、ちょっと怖いよね。だからどっちにしろも私も長くは入れないんだけど、うん、もうパーって洗ってパーって上がるんだけどさ、うん、まあなんなら前にね水はいっぱいあるんだけど、あ、じゃあそこで浴びるか、うん、が一番いいかもね。ポンポコリになって、そうそう公然わいせつでおまわりさんが来るかもしれないけどまあでも今日はねそんなね、うん、暑く寒くもなく、うん、寒くもなく、どっちかというとちょっと寒いかも、だんだん肌寒くなってきた、うん、半袖だもんね私ね、うん、だからまあ今日は入んなくてもいいんだけどね、まあ、シャワーでも浴びようか。じゃあ暑が弱くても浴びないよりはいいよ全然。そうだね、どのぐらいの、まあ入ってきて、じゃあ先に、うん、そうね、後で、うん、でその後に私が入ってみる、うん、分かった、はい。
触れない程度に。いいね。あ、いい匂いがする、当時の。ねえ、来たら？え？まだ大丈夫？絶対嘘だ。寒いもん、もう結構。ちょっと寒いよね。寒いでしょ？うん、まあ、焚き火をしたら温まってくると思うんだけど。まだしないの？もうちょっとしてから？うん。すごいね。何がすごいの？この超巨大な、え、オタマジャクシ。どこ？わ、ほんとだ。わ、ここにいたの？ここしか見てなかった。全部オタマジャクシで。ちょっとテントが心配だから俺上がっとくわ。なんか結構虫入るんだね。入ってる、本当だね。タク？カトレセンコ。うん。あ、あの。あれ。あ、じゃあタコ。一応虫よけに。これ。これ何？これ。この写真。知らない。うん。で、今から温泉に行くの？うん、私一人でちょっと温泉に行ってこようかな。でも周りの人みんなさ、だよね、うん、出かけてるもんね。ちょうど今みんなどこも4組いる中の、うん、今2組が出て行ったの、うんうん、無人にしてね、うん、だから行ってらっしゃい。足りないんでしょ、うん、じゃあ私だけ。私はカラスだから入れません、まあ、僕はもうここ の、 あのシャワーを浴びようかな、うん。その間に焚き火しながらちょっと入ってくる？先にシャワー。いや、いいよ、焚き火どうせするから後からでも。ああ、全然大丈夫、ゆっくりしてこんね。じゃあ行ってくるわ。じゃあ行ってらっしゃい。はい、行ってきます。どこ行こうかな、マップを見てみよう。はい、じゃあ行くんかーい。走って行きよったわ。
いな、本当に。はい、今からですね、温泉に一人で行ってこようと思うんですけど、熊本温泉に向かってます。で、キャンプ場の周りに10分ぐらい行ったところで3カ所あるんですね、温泉が。で、今ネットで調べたらどれも良かったんですけど、一旦ちょっとどこも行ったことのない温泉なので、湯本温泉に行っていこうと思います。わあ、すごっ、綺麗。すごいいい場所だ。来ました。よし、それでは行ってきます。どうだった？めっちゃ気持ちよかった。最高。最高。こんなキャンプ最高。サウナがあったの？サウナはあったけど、うん、サウナには入らずに、うん、高濃度炭酸水っていうのがあって、うん、それにずっと入ってた。へー。まあ全部入ってるんだけど、うんうん、より強い、そう、うん、冷たい水なんだけど、うん、そこに入ってた。へー。すっごい最高だった。最高。また来た。そうなんだ。なんかもうめちゃくちゃ日が落ちたね。だからよ、そんな長くいなかったんだけど。いや、結構いたよ。結構いったし、うん、ネットフリックス結構見たから。だけど、サウナには入ってないんだけどね。あ、そうなんだ、うん。で、夜ご飯は焼き肉と手羽先、うん、ご飯粒、食べる食べる。まあ、私さ、うん、飲みながらしていい？うん、いいよ、全然。お風呂終わったら飲みたいんでしょ？飲みたいよね。うん。はい、センキュー。じゃあ、ヨーグリーナで乾杯。じゃあ、いただきます。乾杯。なんかいつもよりでかいやつやん。うん、350だよ。だっけ？うん。目の錯覚。おいしい。あのさ、手羽先を焼きたいんだけど、手羽先時間かかるからさ、うん、もう焼こうかな。うん、ご飯蒸らしたら、うん、手羽先をするんだったらちょっと切る。強火よりじっくり焼いた方がいいんだよね。うん、だってすごいいいよ。温泉も近くにあるし、うん、湖もあるし、
めっちゃ贅沢だな。なんかだってね、うん、もうなんか行く道に、うん、すっごい幸せだなと思った。本当によ。まず。もう冗談抜きで。はい。すごい幸せだ私って思ってしまった。ああよかったね。うん。有料サイトはさ、うん、流しにさ、電気がついてるからいいね。ああ、そうだね。すごい明るい。もうちょっと強くとか、弱くとか。特に。ここも。通年って書いてあるから、多分冬も空いてない。あ、そうなんだ。うん、もう冬で休みとかだったかな。もうどうする？ご飯炊く？そうね。炊いてもいいよ。あれ、ガスで炊く？ガスでも炊ける。ああ、じゃあガスで炊く？ガスが空いてんだったら。ガス空いてるよ。風防つけて中火で。じゃあここでしよっか。うん。うんこ。石ころがある。火加減が見えねえ。いつもの。2本目足りる。だからよ。シュッシュは終わった？いや、それはね、シュッシュが弱いわけよ。お湯どんぐらい入れたっけ？お湯、でもいつもよりは全然少ないよ。あ、そうなんだ。うん。火力がちょっと弱いかもしれない。うん、それはそうかもね。いつもよりは弱いよね。うん。ちょっと。弱すぎたかも。ちょっとビビって慎重にやりすぎたかもしれない。っていうか電気一個出すくない。ねえ、あまりにやりにくい ね。あ、もう食べたの。うん。どこにやろうか。方に疲れたんですよ。あ、ここで食べるんだ。うん、これよくない。ここで食べるんだったら、じゃあ焼肉しながらで、これを下ろしてくれれば、ここもテーブルになるよ。こいつもでも、ちっちゃいじゃん。これでいいじゃん、焼肉しながら。今日のご飯は、手羽先とピーマンとこっちの鉄板で焼肉です。もうちょっと普通に言えば、今日は手羽先とピーマンと焼肉。そんな言わないでしょ。いつものトーンじゃないけど。いつものトーンはこんな感じじゃないよね。そんな可愛い声出ないよ。うん、出ない。今日特別じゃん。
何、力作って何？え？力作って何？俺の力作のあのリフレクター。ああ、はいはい。向こうの光をこっちに集めてます。アルミホイルで。でもだいぶ明るくなった。うん。この薪田の電気にアルミホイルを巻いてます。でも本当。明るくなった。光がね集まって明るくなってる。めっちゃここら辺見やすいもんね。うん、今。あ、途中でほら火力を上げたからさ、そこの方がちょっとこう、うん、極端に硬いわ。あー焦げてる。ちょっと焦げてない。焦げてる？あ、少し色がついてる。あ、本当だ。ちょっとこうお焦げがね。うん。いい、まあ、いいかも。よし。じゃあ食べよう。食べましょう。あ、こっちすごいことになってるよ。ファイヤーファイヤー。はい。贅沢にいただきますね。ちょっといいお肉。うん、半額だったけどね。あ、そうなんだ。うん、買ってたの、冷凍してたの。こういう時に使うかなと思って。美味しそうだよ。食べるって言ってもちょっと多かったな。うん。どこ行ったの？うん、まだいるよ。あ、あそこにいた。うん。めっちゃ警戒してるけど、近いの。そう、近いのよ。ついに私は進行を遂げます。長袖でしょ。長袖に着替える。ちょっと寒くなってきた。あればよかったね。なんかここにこう足を広げられるなんか欲しいな。でパチパチ飛んでこんぎればこれ気持ちいいかも。足伸ばしたらあったかいし。ああそうだね。今すごい飛んでくるよね。うん。反射神経が必要。シャッっていう。ほら、みんなコット悩んでる人多いんじゃん。これからの時期は多分コットすごい必要だもんね。うん、すごい何デシベルで出るかな。疲れないようにする。疲れた時は寝るに限るよね、本当に。うん、家で寝れた方がいいと思う。ここだからこそゆっくり寝れるのかな。まあ、あるかも。若干寝にくい体勢の方がゆっくり寝れる。そうかな。慣れた家の方がゆっくり寝れるけど。それでは今日はね、これでお休みしたいと思います。はい。ただいまの時刻は10時48分。11時前だ、うん、楽しみましたね、はい、お腹も膨れたし、うん、で明日も早起きしてちょっとあの三池のね周りをちょっと見たり散策して、うん、野鳥もいっぱいいるらしいから、うん、ちょっと見てみたいですね。また明日。でそれではおやすみなさい、はい、おやすみなさい。Your name as you shut the door behind you.